まれて小さい頃からこうなるっていう感じではなくて、はい、なりたかったからなった。喧嘩とかしないんですか？バチバチします。バチバチします。いらっしゃいませ。すみません。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。すごいコンパクトな感じでいいですね。やっぱ北九州っていうと、小倉のイメージが強いですけど、黒崎は博多駅からだったら、鈍行か特急もあるっていう感じ。そうですね、特急とそれか新幹線で行って小倉からまたこう快速で。なるほどなるほど。じゃあ修行とかは一切せず何で学んだんですか、お寿司は？僕はもともと釣りでやりながら自宅で握りながら釣った魚を握りながらっていうのは遊び感覚でやってたんですけど、2014年ぐらいからちょっと食べ歩きしまして、こっちのミシュランが出た時に、ある程度星付きのレストランとか行かせていただいて、それからですね、なんか熟成とか魚に仕事する江戸前のお寿司にそこで出会いまして、それからですかね、それまではやっぱり新鮮な魚が一番美味しいと思ってたんですよ。切ってすぐの魚が一番美味しいかなと思ってたんですけど、うまい。さっぱりいいですね。美味しい。もう醤油少しでいいかと思います。炙ってちょっと軽く漬けに脱水してますので。上がこれ背中ですかね。こっちが腹か。ここの部分がハラスの部分ですね。ワイルドな色気がある。グラデーションがすごい綺麗ですね。スマガツオと本ガツオの違いっていうのは？種類が違いますね。全国的には焼いとガツオと言いますよね。点々がついてる。点々もあれまばらなんですけど、3つあるやつ、1つしかないやつ、個体差あるんですけど。スマガツオはこっちだと通年で食べる魚なんですか？通年で取れますね。やっぱり長崎、玄海灘なんかも結構メジャーで、全国的には珍しいとお聞きするんですよ。僕は本ガツオよりもやっぱりこうマグロに近い感じがして、スマの方がですね。なんか今日のこの今いただいてるスマガツオはすごい脂乗ってる中トロみたいな感じです。そうですね。妖艶な感じ。こってりですね。余韻がすごいあります。開いた後に乾燥、水分と血飛ばすためにですね、2日ぐらい冷蔵庫で干したの。それから藁でちょっと燻香をつけて、後半の油の回り具合というか広がりがすごいですね。
銀だらでございます。あ、タラ。これは約10日熟成の銀だら。出た、熟成ワールドが始まった。もう持った瞬間に油がもう乗ってるのが分かる。うわ、何これ。うわ、でも銀だらってやっぱり西京焼きとか焼き物で出すイメージが多いと思うんですけど、こういうお刺身で出すっていうのはかなり結構レアな体験というか、珍しいですね。蒸し合う肝ソースの上にございます。すごいな、色が。肝ソースたっぷりつけていただきます。何の香り、何入ってるんですかこれはですね、うちの取った一番だしと肝とですね、あと香り程度のお醤油。醤油で、あ、それと卵黄が少し。なるほど、はい。お醤油のやっぱこれ福岡の甘い醤油の感じか。甘めのお醤油を少し。なんか僕の感覚だと食べ物を食べ物で例えるのはあれなんですけど、ごまさばのごまだれっぽい感じぐらいちょっと香ばしいというか濃厚な感じがすごいするですね。お、シャリアちょっと赤酢系ですね、これは。赤酢ですね。おかみ特製の甘鯛松笠焼きですね。自家製のからすみですね。甘鯛で取っただしのスープで召し上がってください。甘鯛にからすみかけるんですね。今日強いっすね。パワー系がすごい。もちろん身も美味しいんですけど、お出汁が裏の主役というか、そうですね。すげえ濃厚だな、お出汁。ちょっと揚げた分のその油も入ってますけどね。ちょっとなんていうんですか、なんか和風のなんかブイヤベースみたいな感じの、かなり濃厚なお出汁。ちょい悪親父みたいな感じですね。そうです。味わいがやんちゃですね。やんちゃですね。遊びを知ってるというか、すごいこうかっこいいというか。そうですね。はい、本日ホタテと梅のあんかけ茶碗蒸しでございます。いいですね、あんかけ。うまそう。プルプルだ。梅がすごい甘い。わあ、ホタテとかしいたけとかいろんな旨味がだしに染み込んでるタイプの。くずでとろみつけています。こっちではもうくずポン酢って言ってます。くずポン酢。おお。うわ、これくずポン酢がまた結構しっかり酸味があって、詰まってるというか、ギュッとした感じの、そうですね。詰まってる。ししとうともまた違う。甘唐辛子。甘唐辛子。今は170度。170。はい。待つのでお気をつけください。じゃあまずかぼすだけで揚げたていただきます。あ、しかもこれメスですね。さすが。うわ、なにこれ。やば。うわ、これはこれまででいろんなお寿司屋さん行ってますけど、
初体験の味ですよ。ありがとうございます。シャコって揚げるとこうなるんですか？エビでもなくですね、やっぱりシャコですよね。これすごいなんか衣まとうんでよりこうギュッと中が詰まる感じもするし、香りが衣で閉じ込められるんで、天ぷらはすんごい香りがしますね、シャコの。天ぷらは必ずお任せのこの流れで入る。そうですね、季節のものを入れますけど。辛いかと思いきや甘い、甘いかと思いきや辛いがりですね、これ。そうですね。リンゴっぽい、やっぱりシャキシャキしてた。熟成寿司根魚屋さんに行きたいってなったら、予約方法はどうやったら取れますか？まず一番早いのは電話ですね。電話。それからインスタグラムの DM も OK。 OK です。はい。あとホームページから予約がありますので、はい。そちらから。了解。一番確実なのは電話の方が早い。あ、そうですよね。はい。なんか予約は何ヶ月先までとかそういうのありますか？じゃあまだ2ヶ月までしか取らないので、それ以上先の予約は受け付けてませんので。定休日は定休日、日曜日。日曜日。ありがとうございます。種類はいくつかあったりするんですか2コース今受けたまってましてですね、はい、14,300円のコース、はい、税込みで税込みです、はい、それから16,500円のコース、はい、違いはですね、握りとつまみが1品ずつ、ウニが入るかで、つまみにアワビが入ったり、あとはその季節のもので何か量が増えるっていうことはそんなにないかもしれないですね。ちょっといいネタがちょっと上がりますよね。どっちの方が多いんですか今は？165、16,500円。2000円ぐらいの差ですもんね。そうですね。で今日いただいてるのは165の方。はい、そうですね。はい。でそこにお酒とか、追加とかっていう感じで、キラッキラしてますね。しっとり以上にしっとりしてますね。はい。口どけが仲良くがテーマの。でこれマダイの熟成とかってマダイの場合は味が抜けちゃうんだ。逆にこう味が薄く感じちゃいますよね。その何日ぐらいまで引っ張るかっていうのは個体を見て決めていく感じなんですか？そうですね。その子の個体でやっぱり油の持ち方とか大きさってやっぱり違ってくるので、流線形の美しいフォルム、包丁入ってますね。もうネトネトですもんね、触った瞬間に。いただきます。ねっとりさはやっぱ真ん中の甘い部分は包丁も入れて表面積広がってねっとりするんだけど、まだ輪郭はゴリッと感があって、なんかパワーがすごいあるイカ。これはまだ5日ほどなんで、ちょっとまだ歯ごたえあるんで薄めに。これ昆布はなしですか？なしです。昆布の味します？しますね。いや脱水感と香りが昆布っぽい。昆布使ってなくてですね、そのお魚の香りなんです。うまみがすごい。熟成によってこの香りを引き出してる感じですか？もともと持ってるこの魚のうまみだと思います。これが本来のヒゲダイ昆布みたいな本当にうまみ成分。うまみの寿司ですね、これは。これいわゆる周りが黒くなってるじゃないですか。これ熟成するとやっぱこう酸化してくる。これはそうですね。あえて風に当ててこれだけ乾かして風乾なんだ。でやっぱり違ううまみなんでですね、真空でこう血を全部抜いて熟成させるよりもですね、とどめてお肉と一緒の感じですね。エイジング。これで約1週間ぐらい、まだこれ育ててる途中なんですけど。育ててる。じゃあ別の個体ですね。これそうです。別の個体です。3週間とね。これですね。確かにまだこの表面がまだ赤い。今やっとこう乾いてきつつあるんですけどね。これそれぞれマグロはどこの？これはですね、長崎の筑陽マグロ。筑陽っていうのは養殖とは違う。ですね、メジマグロの状態からなんで卵からじゃないですね。完全養殖ではないとお聞きしてますけどね。メジを
餌とか食わせて横輪から育てて、横輪を取ってきてそれからっていうお聞きしてますけど、他からの3週間、もう色が全然違いますね。部位は3週間の方はこちらは中トロ、この場所でいうと、この辺りになりますね。なるほど、はい、ちょうど安い膜のあるこの辺り。後半にすごいやっぱり香ってくる感じの、あざとい系の味わいあざとい分かりやすいですよね、油の周りが。このぼってり感がまたいいですね。これは3週間じゃなくてもうちょっと若いんですよね。若いですね。2週間ほど。こっちの方が好きです。そうですね。量、赤身からお先に出すとか多いかと思いますけど、あえて今日は逆に。なんで逆にしたんですか？赤身の印象が多分強いはずなので、総合的な総合力でいうと、こっちの赤身の方がバランスというか、そうですね。お上品な感じ、違いますよね、この部位によってとか。それが寿司の面白いところというか、だからまあそれは毎回同じ赤身でもないので、そこの辺がですね、その時の様子を見ながら順番もちょっといじったりとか。そうですね。これちょっと食べてどれぐらいか当てていいですか？はい。まあでもさっき切りつけてた感じ、すごい裏が白かったんで、まあ日数は結構経ってるのかなという印象なんですけど、4日目か5日目な気がするんですけど、5日目。そうですね。何日ですか？5日目。はい。コメントです。5日目ぐらいですか？はい。さすが。3日よりも売れてる感がすごいあって、でちょっとこの砂糖の甘い感じと油の広がり、あとお酢のなんかまろやかな感じが、うまいですね。ありがとうございます。小肌うまいですね。で小肌自体にも脂が乗ってる気がします。今の時期ね、脂が乗ってます。いい秋は。お結構しっかり火入れしてますか、これは？そうですね。うわ美しい。これ九州の養殖ですか？これ鹿児島の養殖。あえても養殖使ってます。でも別に養殖の方がむしろうまいみたいな。ブレが少ないですよね。どうしても車エビの茹で加減っていうのは、ある程度自分の中で、大体これぐらいのサイズだったら何分ぐらいだなっていうのはありますか？ありますね。僕はレアで出す時もあるんですよ。レアで出す時はもう1分15秒で、今日なんかは約2分。それはなんでしっかりめだったんですか、今日は？そうですね、やっぱりなぜそれにするか、色味とか、色味ですかね。やっぱり色が薄い車エビ、それとあと気分が一番多いかもしれないです。感覚で、今ちょっとレアで出してみよう。その時はやっぱりあとお客様の常連様のお話でお話残ってるのがあるので、レアが好きだったなっていうお客様、あえてレア残したり、そういったことやってます。これ逆戻り防止のシートを引いてるのがちょっとうちの下にですか？逆戻りというのは板の匂いついちゃうのが嫌で、この木の匂いが。なのでこういうシートを必ず触ってみるんですよ。結構しっかり、こっちからの水分はこっちに落ちて逆戻りしないので。色がちょっと特徴的ですよね。これ味は多分すごい結構何粒も乗せてくれてる。
やっぱりミルクチョコレート系ですね。ビターな、はい、ほんのりビターだけどやっぱ甘さの濃さがやっぱりすごいありますね。うわ甘っ。砂糖入ってないですよね。入ってないです。入ってないですよね修行ゼロなわけじゃないですか、握りの練習っていうのはもう趣味でそうですねやってて、それを研究したって感じですか？もうあともう本当に始めたてはもうおぼつかない、今もおぼつきませんけど、例えばもう2年今年迎えるので、それなりはもう握ってきたつもりではあるので、実践でですね。なるほど。終わりがないんでですね、極めると。いやでも今はやっぱり向上心しかないんでですね、まだ壁に当たるっていうところではないと思います、ね、まだまだ突き進まなくちゃいけないんで。ちょっとサワラ自体が柔らかいので厚めにしてます。最初は口に入れた瞬間は醤油の香りがしたんですけど、馴染んでいくとすごいサワラの芳醇な脂が広がっていくって感じだな、その後味の余韻が好きで、僕サワラの皮目炙ると香ばしさに持っていかれちゃうんですよ。サワラって身も美味しいんですよ。九州はサワラいいんですか？サワラいいですよ。玄界などなんかもすごいいい。大将どんな方なんですか？こだわりはもうとにかくすごい持ってて、でもやっぱり常に新しいものを取り入れようとする姿はすごいなと思う。喧嘩とかしないんですか？バチバチします。バチバチしますやっぱり毎日一緒にいるんで、私も気がついて、それをバチバチでもすごい仲良さそうに見えますけどね、表は。仲いい時は仲いいです。プライベートはね。そうですね。やっぱり仕事のことで、段取りでどうやるかで、それはもうこの流さないと勝てない。テーマは謙虚の。しめさ。うわー、シャリちょっと大きめにしてもらって、存在感がすごいあって、うわこれまた重たい。サバの10日っていうのは酢につけてから10日ですか？ですね、まず酢につける前に寝かしますね。それから、酢に入れトータルの時間ですね。油ありますね。油あります。もうこれ答えですね、完全に。これマサバですよ。マサバですよね。わあ、長崎です。でもすごい酢でギュッとしてるというよりは、そのサバの油をなんかまろやかにするみたいな感じのテイスト。あんまり強めには締めないんですよ。ちょっとレア感も欲しいので、すごい保湿感がすごいあるというか、みずみずしい感じ。しっとりしたサバ。美味しいです。見た目も味わいも最高です。もう最後か。九州の醤油で炊いてるんですよ、穴子は。ちょっと甘めの醤油。そうですね、甘めの醤油を使ってます。その穴子を炊くときは。今日行って一番この穴子が大将の雰囲気に一番似てます。大将みたいな感じの穴子です。これ雰囲気が、力強くてワイルドで、ちょっとなんていうの、日焼けしてるというかこれ爪は穴子の煮汁ですか？タイダー汁で、これ火入れですよね。火入れです。くっきりしてますね。やっぱボールみたいに。これ意外とありそうでないと思いますね。塩かける半熟、寿司屋の塩 TKG 軍艦ですよこれ。そうですね。なんか塩イクラってプチプチ系のやつで塩テイストの
イメージあるんですよ、塩イクラって。でこの半熟系ってどっちかっていうとそのちょっと醤油味というかのイメージがあったんですけど、なんかありそうでなかった組み合わせが。はい、もうこれ完全に多分僕のやり方なので、はい、火入れてから塩につけるんです。同時です。つまり塩水とか海水とかそういう感じの塩味がある液体に火にかけて、結構しっかり白かったんで、もっと硬いというか歯応えあるのかなと思ったら、やっぱもう入れた瞬間口の温度で溶けてきて、僕目玉焼きも半熟派なので、そういった意味ですかね。いや結構意外でした。見た目と味が違う感じのイクラだったんで予想外でした。はい、スズキと甘鯛のだし、あらで取ったお味噌汁です。これあれですね、白川の鱗揚げのだしのテイストがちょっと残ってる気がする。そうですね。まだ入ってますよね。はい、入ってます。濃厚ですね、すごい。やっぱ米の輪郭がすごいはっきりしますね。粒が立ってるというか、あんまやっぱ塩辛くないですね。そうですね。ちょっと甘酸っぱさというか、これお米はまず何使ってるんですか？新潟の恵美の絆。恵美の絆。はい。やっぱり粘りが少ないですよね。安定した炊き上がりですね。でお酢は米酢が飯尾醸造富士プレミアム、それから赤酢が岐阜の赤酢、美濃加茂とかですか？そうですね。で塩、砂糖もちょっと入ってますね。砂糖はやっぱり一斉スタートではないので、保湿の意味で少し塩は文字だとどういうなんかニュアンスが出るんですか？そのシャリと文字。辛みが丸いかなって僕は感じるんですよ。ただ単に尖ってない。赤酢餅でございます。黒蜜にちょっと赤酢を使用してますね。確かにこの蜜がなんか独特ですね。これデザートはいつもこれなんですか？季節によってでも何個かレパートリーはあるんですか？今のところこれです。これで、赤酢って言われないとわからないですよね。これ基本的にうちきび糖を使うので、きび糖は統一してる甘みなので。そのシャリの砂糖ですか？全ての料理。でもなんかさっぱりと和な感じで美味しいです。大将今日はごちそうさまでした。ありがとうございます。熟成寿司根魚屋さんのこだわってらっしゃる、大切にされているところ、どんなところですか？僕はまずお寿司屋さんなので、シャリと値段の一体感を大事にして、それをイメージにして、その一体感って、さっきも話ありましたけど、シャリがある程度もう1種類で決まってて、でその魚の、熟成とかも結構するじゃないですか。一体感って何ですか？ネタが仲良くする、食べた時に喧嘩しない、混ざる、でそこでやっぱりハーモニーを奏でるっていうのが理想ではありますけど、もともと魚好きだったのがこのお寿司屋さんで独立するっていう熟成寿司っていう技法を使いながら、今お店をこうやってらっしゃるじゃないですか。そこまでしてその大将を引き立てた駆り立てたその寿司の、魅力魔力みたいなところって何なんですか？気づいてたらそうなってましたね。だからもう生まれて小さい頃からそうなるっていう感じではなくて、なりたかったからな。でもちろん熟成の魚とかいただいたんですけど、なんか熟成寿司専門店というような感覚よりも、特におつまみとかも揚げ物が出たりとか、もう刺身のすごい脂が乗ったレベルを超えた刺身が出てきたりとか、ちょっと割烹感もあって、このアットホームな雰囲気もあって、でそこにこんな寝かすとやっぱり昆布締めしてるかぐらいのいろんな香りがあるなとかっていう、なんかその熟成寿司 100% みたいな感覚ではないお店なのかなって思ったっていうのが、シンプルに一番分かりやすかったのが今日赤身で、そうです、うまいっていうか分かりやすいうまいっていうのは、中トロもちろん美味しかった。3週間と2週間でやっぱ食べ比べると、その1週間の違いでもやっぱ違うな。すごいマグロは違う甘みだと思うんで、やっぱり血の酸味だったりとか、コクだったり、同じ赤身って絶対手に入らないですし、やっぱり一期一会で面白いところもあります。奥さんもニコニコずっとありがとうございました。ありがとうございました。ごちそうさまです。ありがとうございます。